若手演奏家にトッププロが演奏指導を行うプログラムの成果を発表するコンサートが奈良市内で開かれました。ムジークキャンプは県内各地で音楽の催しを行うムジークフェスト奈良の一環で、今回初めて開かれたもので、トッププロが若手演奏家に合宿形式で指導を行いました。県内外からオーディションで選ばれた16歳から22歳のバイオリン、ビオラ、チェロの奏者11人が2日間にわたって練習を重ねました。指導に当たった世界的なピアニストの反田恭平さんは、音楽記号の意味や生まれた背景などに触れアドバイスしたといいます。最終日の16日は成果を発表するコンサートとして、モーツァルトやベートーベンなどの弦楽四重奏が披露されました。最後は全員で演奏し、3日間のプログラムを締めくくりました。県と通信会社大手の NTT 西日本は、観光や産業の振興に向けて連携協定を締結しました。締結式には山下知事と NTT 西日本の木上秀則副社長が出席しました。連携協定のうち、観光分野では県内の旅行者の人の流れや消費などのデータを分析・活用し、日帰り観光からの脱却を図り、周遊・滞在型観光を促進するとしています。また外国人観光客の利便性を高めるため、欧米を中心に導入が進む公衆無線 LAN オープンローミングの普及に向けた取り組みも行うとしています。そして産業振興の分野では、中小企業の DX 化推進のほか、県が三宅町で進めるスタートアップ企業と学生が交流する寮の整備計画においても構想段階から関わるとしています。山下知事は、双方にとってウィンウィンの関係が築けるのではないかと期待を込めました。